はい、サザンオールスターズ大好きな眼中パパです。今回、約40年ほど前の大好きなサザンのアルバムからこれまた大好きな曲をセレクトし、メドレー形式でまとめて動画にしたところかなり好評で、最初の動画が投稿後2週間で 6.5 万回、2番目の動画が投稿後9日で 8.6 万回も再生されてて、作った自分もね大変びっくりしています。で、動画なので音楽だけ流しててもいいかなと思ったんですけれども、やっぱそれももったいないなと思いまして、昨今流行りの AI を使ってサザンの音楽に合った画像を作成してムービーみたいに作ってみようと思いました。で、いろいろ画像を作る方法なども調べた結果、まずはとっつきやすいチャット GPT、 これは皆さん一回でもね聞いたことがある言葉だと思いますけども、もう今では多くの人が利用している、チャット GPT を利用してみようと思いました。私は沖縄本島北部にあるタータキをガイドしているスピッツリバートレッキングを運営しており、公式サイトも自分で作るブロガーでもあります。で、ホームページの作成に GPT さんを使ったことはあるんですが、 YouTube には初めてで、様子を見ながら手探りで始めてみました。で、今回その中からご紹介するのは旅姿6人集の動画を作った時の、チャット GPT とのやり取りです。で、最近の AI がサザンオールスターズの世界観をどれほど汲み取ってくれるのか、そしてどこまで描写してくれるのか、で、私が出す提案指示をどこまで正しく理解し描いてくれるのか、そういったことをね紹介して、これなら自分でもやってみようかなと見てる方にね思っていただけるような動画を目指します。で、果たして結果はどうなるかは分かりませんけれども、目指すところはそこですね。昔、マイベストというようなねカセットテープをレンタルレコードからダビングして作っていたっていうようなコメントをね動画にいただきましたけれども、そういったことをね YouTube でこれから50代60代がやっていったら面白いんじゃないかなって、いろんな人のマイベストが動画になってたら面白いんじゃないかなと思って、こんな風にやったら作れるよっていうのを紹介しようともしています。ではねやってみましょう。で、こちらが私が作った GPT でシーン歌詞ビジュアライザーというものです。で、歌詞の世界をリアルなモデルで統一感を持ってビジュアル化するように、何度も何度もね試行錯誤を繰り返しながら、作りました。はい、今回ねこれがシーン歌詞ビジュアライザーで、旅姿6人集を作った時のやり取りの画像なんですけれども、タイトルとアーティスト名、そして、歌詞を入れるだけです。で、それを入れたらもう作動するように設定してますので、それを入れたところ、GPT さんが、旅姿6人集の歌詞は旅をする中での出会いや別れ、仲間との絆をテーマにしています。で、この曲をビジュアル化するための6つのシーンのプロンプトを以下に提案します。で、なんで6つになってるかっていうと、この時はね、6つに分けて出力してくださいという設定に僕がしてたんですよね。で、今ではねもっと増えていて10個のシーンに分けて、出してくれるように設計し直したんですけれども、もう今ではね10個でもちょっと少なくて、15個から20個ぐらいのシーンに分けて出力するような設定に変えようかなと考えております。なんでそうなったかっていうのはこれからのやり取りをね見ていただければ、分かっていくと思います。で、この辺でねもうできるだけ簡潔な答えでどんどんやってもらいたいので、シーン6まで掲示されたら「はい」って書いたんですよ。そしたら、旅姿6人集のビジュアルシーンについて少し詳細に描写を追加してみますっていう感じで、もっとね説明が加わりました。
でこれらの説明をそれぞれのイラストと重ねながら説明していきたいと思います。でそれぞれのね、出してくれた画像を見ながらね、このプロンプトって言われている、画像の説明文を見た方がいいと思うので、まずねシーン1最初見てみましょう。で16対9のフルスクリーンサイズのビジュアルでお願いしますって書いてるんですけども、これは、YouTube 用のサイズが、このサイズなんですね。でそれで出してくれるようにお願いしました。でそれがこれ。大都会の夜、ネオンがきらめく街並みの中、主人公は忙しそうに行き交う人々を横目に立っている。暗めのトーンだが、街の明かりが彼の顔を照らしている。彼の表情は少し疲れているが、目には希望や決意が見える。背後に電車の光が近づいている。都市の喧騒と孤独感を強調するシーン。というわけで、パッと見はね、都市の喧騒を表してるんですけれども、これも電車のホームとなんかこの街並みが一緒になってて、こう歩道を歩いてる人と電車を待ってる人がもう一緒くたになってるんですよね。いろんなこと文句は言いたいこと多いんですけれども、とりあえずどんどん見ていきます。はい、じゃあ次シーンに、行きましょう。喜びや夢ばかりじゃないという歌詞から、荒涼とした草原の風景の中、6人の男たちが並んで歩いている。リーダーらしき人物は前を見据え、他のメンバーはそれぞれ個別の表情を持っている。曇った空の下、風が強く吹き、彼らの衣服がなびいている。誰も笑っておらず、厳しい旅路の様子が強調される。というプロンプトなんですけども、出てきたのはこんなの。荒涼とした草原の風景の中、6人の男たちっていうのはもう何人いるか分かんない。1234567891010人いますよね。歩いてると。でリーダーらしき人物は前を見据え、他のメンバーはそれぞれ個別の表情を持っている。曇った空の下、衣服がなびいている。なびいてるよね。誰も笑っておらず、厳しい旅路の様子が書かれてるということなんですが、あんまりこういうイメージではないですよね、旅姿6人衆は。じゃあこのまんまシーン3とりあえず行ってみましょう。でお前が目の前にいるならいい。盛り上がるとこですよね。でこれ居酒屋のシーン。暖かい照明が2人を包み込んでいる。木製のテーブル、背後には手書きのメニューやポスターが壁に貼られている。主人公と女性は静かに微笑み合い、2人の間に安心感と親密さが漂う。テーブルにはビールのグラスが置かれ、湯気の立つ料理も並んでいる。ほのぼのとした空間の中で彼らの絆が深く感じられる瞬間で出てきたのがこれですね。お前が目の前にいるならいいのビジュアルですって。確かに、居酒屋のシーンですね。暖かい照明が2人を包み込んで、このプロンプトには確かに合ってるんだけど、歌詞の世界観を表現してるかというとそうではないと僕は思いますね。実際この辺りは本編では不採用にしましたからね。とりあえずどんどん行きましょう。で、シーン4、華やかなものの陰で今スポットライトに照らされたステージ上ではいい感じですね。ステージが出てきました。華やかなショーが展開され、観客の歓声が響くが、その背後舞台裏では主人公たちが黙々と働いている。彼らはライトの外側で重たい荷物を運んだり、道具の調整をしている。目立たない場所にいるが、その表情は真剣そのもので、ステージの成功を支える男たちの強い結末が描かれる。この辺りは歌詞の世界観をだいぶ汲み取っていると思われます。で、描かれていた絵がこれは使いましたね。はい。ここで踊ってる
のがダンサーで歌ってる人じゃないんだけど、こうやって裏方さんが書かれててスポットライトがあって、ステージっていうのがね表現されてたんで、これは使えるなっていう感じでしたね。で、シーン5、ミスター・スイズラがいてくれたら、夜明けの街並みの中、6人の男たちが肩を組み、仲間としての絆を深めているシーン。リーダーのミスター・スイズが皆に声をかけ、メンバーたちはリラックスした表情を見せ、冗談を交わしている。背景には静かに昇る朝日が映し出され、彼らを柔らかなオレンジ色の光が包んでいる。はい、じゃあイラスト画像見てみましょう。このイラストここだったんだね、最初は。もう一回プロンプト見てみましょう。6人の男たちが肩を組みか。123456789人いますね。結構ね数弱いね GPT さん。でリーダーのミスター・スイーズが皆に声をかけ、どうやらこの真ん中にいる玉置浩二さんみたいな人がリーダーになってるんだね。で背景には静かに昇る朝日が映し出され、彼らをオレンジ色に染めているか。プロンプトとはね人数は全然違うんだけど、プロンプトには正しく書けてるかな。はい、そしたらシーン6、これ最後だね。また会えるまでは、静かな夜のシーン。月が雲間から顔を出し、風が街をそよいでいる。主人公は一人で歩き出すシルエット。背中には寂しさとともに新しい冒険への期待が現れている。彼の影が長く伸び、夜の冷たさが伝わるが、未来への希望も感じさせるシーン。はい、どんなシーンですか？こんなのか。こちらが6つ目のシーン。また会えるまではのビジュアル化です。これで全6シーンのビジュアル化が完了しました。もう完了したんですよね、これでね。GPT さんは、旅姿6人集の歌詞を読み取ってこの6枚を選びました。これどうですかね。これちょっと並べてみましょうね。ちょっとね世界観汲み取れてないところがあります。シーン歌詞ビジュアライザーに戻りますけれども、とりあえず一通りね全部仕事してくれたら褒めるようにしてます。素晴らしいですねっていう感じで。そうするとね、ありがとうございます、気に入っていただけて嬉しいです、もし他にもビジュアル化したい歌詞やシーンがあればぜひお知らせくださいって答えてくれるんで、もう追加お願いしたいですってすぐに言います。でそうすると了解してくれて、まずねシーン3直します。で屋外のライブ会場が舞台でステージで演奏している6人で、彼らの背後からの視点でライブ会場に来てるお客さんの喜んでる様子を捉えた写真。応援してくれているお客さんと演奏している6人の絆を感じられるイメージのイラストというプロンプトを、書きました。でどんなのが出てくるかというと、こんな感じ。はい。でここで人数見てもらうとちゃんと6人になってるんですよね。この辺はもう6人で合ってるじゃん。で結構オーディエンスもいて、なんかみんな楽しそうな感じも出てるし、顔はねみんな結構もうすごい全然ダメなんですけれども、そこまでね細かい描写はされてはいないんですが、一番ダメなのがこれ6人ともみんなギター持ってるっていうね。こんなバンドないでしょ。ドラムもないし、これどういうバンドこれ。ベースはいんのかな。いないよね多分。これベースかな。これみんなドラム、みんなギターですね。困ったね。困ったけど結構こんな楽しそうなイメージの、絵が出てきたので、これはもうこれでいいやって感じでしたね。はいね、こちらが追加のシーン。屋外ライブ会場での6人と観客の絆を感じるシーンのビジュアル化です。ステージで演奏している彼らと応援してくれているお客さんとの一体感が感じられる雰囲気を表現しました。
素晴らしい。これはもう素晴らしいと言いましょう。ありがとうございます。そう言っていただけてとても嬉しいです。また何かアイデアや別のシーンのリクエストがあればいつでもお知らせくださいねって言われてるので、もうどんどん追加していきます。シーン5も追加でお願いします。ステージでの演奏を終えてステージから降りてくる6人にサムアップで健闘を称えるマネージャーのミスタースイズ。先ほどはね、ミスタースイズが9人ぐらいに囲まれて仕事の辛さをねぎらってたような、そんなイラストだったんですけれども、この歌はね、全国のライブ会場を転々と回るサザンオールスターズを支えてくれてる、みんなとの友情というか愛というかね、一体感みたいなものを伝えたい歌だと思うので、ステージの演奏を終えてステージから降りてくる6人、支えてくれてるマネージャースイズっていう人を描いたイラストを欲しいなと思って描いたらこんな感じになったんですけれども、なんか若返ってるんですよね。これは若いバンドって感じなんですけども、考え方によってはサザンはね、青学の頃から結成されて若い頃も経てずっと続いてるバンドなので、そういった若い時を支えてくれてたイラストに見えなくもないかなと思って、これももう OK にしましたね。はい。で、顔が違うとか、あんまりね細かいことは言わないでおくのがコツかなと思います。で、今動画を2本作ってそして3本目に突入しているんですが、 AI で画像生成する時は同じ顔で画像を作り続けるっていうのがとても難しいので、もうそこにすごい苦労してます。最初はね、なんとか顔を揃えたいと奮闘していたんですが、もうそれがあまりにも難しいので、もう雰囲気とかムードが同じようなイラスト画像ができたらもうそれで OK と考えることにして進めてますね。でそれがコツだと思います。そうしないともうその顔を揃えるってことに時間を取られちゃうと全然前に進めなくなるので、もうこれでいいやという割り切りが大事だと思います。ではい。でまだ追加しまして、ライブ会場のお客さんと一緒に手を振り一緒に歌い盛り上がっている6人の様子のイラストもお願いしますと。で出てきたのがこれで、また6人じゃなくてね7人いるんですよね。でボーカル3人いて、でドラムほったらかしで、後ろでこれ何してるんですかね。なんか分かんない人いますね。で、ヒゲの人多いね。ここもヒゲだね。もう ZZ トップかよって思うぐらいヒゲ長いねこれね。ZZ トップはもっと長かったか。どうしよっかなこれって思ったんですけど、結局ねこの人を消しました。で 1,2,3,4,5,6 人にして、この人ボーカルにして、この人バックボーカルみたいにして、ボーカルの人2人で歌ってるバンドみたいな感じで、使いましたね。実際にね消して、動画に使った画像とこの画像を比べてみましょう。白いシャツの人消しただけですね。あとはそのまんまです。で消した後もちょっとね残ってはいるんですけれど、そんなに気にならないっていうか気にしないっていうのがコツですね。もうこれぐらいでいいやっていう割り切りがとても重要です。でまた素晴らしいと褒めてあげて、じゃあありがとうございますっていう返事をいただき、でまだどんどん追加します。でライブ会場のお客さんの一人と握手をして歌を歌い続けるボーカルのイラスト、こういう風景よくライブで見ますからね。で全部ギターだったさっきのね失敗を踏まえて
でバックにはその演奏をサポートする5人のバンドマン、ドラム、ギター、ベース、パーカッション、キーボード、華やかなスポットライトが当たっているというプロンプトも追加しました。これでもうバンド感出るでしょう。で出てきたのがこれ。ドラム弾いてますね。叩いてますね。でベースいますね。ギターいますね。これ何弾いてんだろう。ちょっとここが何もないですね。でこの人もギター弾いてるのかな。相変わらずキーボードはいないね。で1234567人、また7人いますね。で握手はしてないね。でもまあ結構熱唱してるようなイラストになりましたんで、まあこれも1人消して6人にして採用しますかって感じになりました。でこちらがライブ会場でボーカルが観客と握手しながら歌い続け、5人のバンドメンバーが演奏をサポートしているシーンのビジュアルです。華やかなスポットライトの中で観客との絆と音楽のエネルギーが伝わる瞬間です。はい。そしてまだもっと、これまた素晴らしいと僕は褒めますね。もう褒めたらね、なんかうまくいくらしいんで、どんどん褒めます。でまた追加です。で6人のバンドマンが大型バスに乗って長距離移動している。バンドマンの後ろにはギターやキーボード、ドラム、ベースなどたくさんの楽器も積み込まれている。そんなバス内の風景のイラスト。最初の頃にね、歌詞の冒頭にね、そんなイメージの歌詞があったなと思いまして、でその、イラストをね欲しいと思ったんですが、こんな感じ。人数は12345人。これ人の頭かな、分かんないんですけど、まあ人ではないので、人ではないように見えたので、6人だし、で相変わらずギター多いけど、ここにドラムもあって、キーボードっぽいのもなんか崩れてるけど書いてあるし、でバスの中には見えるし、実際のバス、アメリカだとこんななのかな、バンドの人がね乗ってるようなバスは。僕もよく分かんないんですけれども、なんか移動してる雰囲気は出てるし、バンドやってる人らなんだなっていうのも分かるんで、これもこれで OK としました。こちらが6人のバンドマンが楽器とともに大型バスで長距離移動しているシーンのビジュアルです。リラックスしたバス内の雰囲気と移動中の風景が感じられる瞬間を捉えましたか。いいでしょう。で6人のバンドマンが小さなホール会場でライブをしているイラスト。お客さんは満員。これいいんじゃないですか。確かに小さいね。でお客さん満員で結構手挙げて乗ってるね。乗ってる。で6人じゃないかな。何人いるんだ ?1、2、失敗。12345678910人ぐらいいますね。これ幽霊みたいなのもいるね。これはどうしたかな。多分この人消してこの人も消してドラム一人にして12345、この人も消したのかな。後でちょっと見比べてみましょうね。このお化けは消しましたね。これもなんだろう、キーボードとかもちゃんと描かれてなくて、なんか崩れそうなキーボードですけど、バンド感っていうのは出てるし、これもこれで OK かなと。消したりできるんで、多少人数が多いのは OK にしてます。でこちらが小さなホール会場で満員のお客さんを前に演奏している6人のバンドマンのビジュアルです。親密で活気あふれるライブの雰囲気を表現しました。ありがとう。褒めてないね。俺褒めてない時もありますね。ダメですね。褒めてあげましょう。GPT さんを褒めてあげればあげるほど腕が上がるそうなんで。
はい、でまた人物をね消した画像と比べて2つ並べておいてみました。ほんと人物を消しただけですね。123人消してますね。でお化けみたいになってる柱のところに映ってた体も消してます。あとねキーボードとか楽器も消そうかなと思ったんですけれども、もうちょっとややこしいんでやめました。でなんとなくライブの雰囲気伝わればいいなぐらいで、OK にしてます。で今度はね少し大きなライブ会場でお客さんはまばら、あまり盛り上がっていない様子のイラスト、こんな日もあるんだよって、盛り上がってる日もあればダメな日もあるよっていう雰囲気のねイラストをパッとね何枚か出せればいいかなと思ったんですが、出てきたのがこれ。盛り上がってないね。全然盛り上がってないね。これは体育館の集会ですね。1234566人で演奏はしてるんだけど、またギターは多いね。ドラムがいるのは助かるけれどもキーボードいないし、ガラガラなところはまばらなっていうのを表現してくれてるんでしょうね。みんな座ってるね。このプロンプトを的確に表現したらこうなるのか。これは私のプロンプトがダメだっていうこともありますね。そうですね。ここでドラムとか出てきてるんで、もう書いてないんですよね。ここでドラム、キーボード、ベースとかシンセサイザーとか、こうやってはしょったらダメだっていうことですね。ちゃんと一回一回全部書かないと、正確には出てこないっていうのがプロンプトですね。こちらが少し大きなライブ会場でお客さんがまばらであまり盛り上がっていない様子のビジュアルです。バンドは熱心に演奏しているものの観客の反応が薄い静かな雰囲気を表現しています。確かに表現できてる。それは文句はない。あるけどそれは自分に対してであって、GPT さんはこれは悪くないね。私のプロンプトがダメでしたね。どんどん追加します。でライブ会場でスポットライトを浴びながら歌い上げているボーカルのイラストで、ここ反省しましてまた書くようになりました。背後に残り5人のバンドマンを描いてください。ギター、ドラム、ベース、キーボード、パーカッションでドン出てきたのがこれだ。何人いる ?1,2,3,4 ドラムいるのかな。いるとして5,6,7,8 人いますね。でもパーカッションっぽいのもあるけど、その人もなんかベース弾いてる感じ。この人がベースなのかな。キーボードやってる人もいるけど、なんかベースかギターか持ってるし、なんとも言えませんねこれは。でも使いましたけどね、こう歌い上げてる感じと照明の綺麗な感じはいけるなと思ったんで、これは使いました。こちらがライブ会場でスポットライトを浴びながら歌い上げるボーカルと背後に残り5人のバンドメンバーが演奏しているシーンのビジュアルです。エネルギッシュなステージの雰囲気を表現しました。素晴らしい、褒めときました。もう褒めないとこれは。でここで終わりです。で、描いてくれたイラストを、動画編集ソフトで使えるように変えるんですけれども、その時にねキャンバっていうソフトで、人をね人数を合わせたりしてます。でもう一つね別の GPT も使ってまして、それがソングアートサムネイルクリエイターっていう GPT を作りまして、与えるものは一緒ですね。歌のタイトル、旅姿6人集、アーティストの名前、サザンオールスターズで歌詞で、それを与えれば、GPT さんが、その歌のイメージに合ったイラストを2枚ほど
描いてくれます。全部歌詞の世界観をトータルに考えてサムネイルを作ってくれる GPT です。旅姿六人衆はサザンオールスターズの曲の中でも旅や出会い、仲間との絆をテーマにした楽曲です。まあまあ当たってるかな。で、歌詞の中には毎日新しい人々との出会いや喜びとともに辛さも感じる旅路が描かれています。しかし仲間がいることでその道のりが力強く特別なものになるというメッセージが伝わってきます。バンドとかのことはここでは触れてないね。で、シーンのアイデアと、色とトーンについて詳細を出力してくれているので、興味がある方は読んでみてください。で、この2つの要素、シーンのアイデアと色とトーンを総合的に捉えた作品がこれになります。じゃあどんなイラストになったか見てみましょう。どうですかね。まず6人じゃないよね。1,2,3,4,5,6,7人います。7人か。で書いてるのが、こちらが旅姿6人衆のコンセプトをもとに作成したサムネイルアートです。で、夜の都会を歩く6人のシルエットと、もう6人って言ってるやん、言ってるけど7人なのよ。6人のシルエットと彼らの友情を象徴する温かな光が描かれています。暗い青と紫の夜空に対してオレンジと黄色の街灯が彼らの絆を強調しています。で、文字入りのバージョンも作成するように設定してます。で、文字はこんな感じで、旅姿6人衆、英語で入れてもらうようにしていて、で、by Southern All Stars 書かれてます。ただ他のね、このビルにもね、なんかわけわかんない文字がね、描かれるんですよね。このタイトルとアーティスト名だけでいいんだけれど。で、下にもby Southern All Stars って書かれてるんですけども、やっぱり人数は1,2,3,4,5,6,7人いるんですよね。人数がどうしても合わないね。で、これね、やっぱり変えてほしかったんで、7人いるので6人に減らしてくださいって書いたんですよ。で、書いたら、増えてないって感じ。1,2,3,4,5,6,7,8人に増えちゃったんですよね。で、増えてるのに6人に強制したバージョンがこちらですって堂々と言うんですよね、GPT さん。ちょっと数弱いのかな。で、シルエットは6人に減り、夜の街を背景に友情の温かさが伝わるように表現されています。シルエットは6人に減り、1,2,3,4,5,6,7,8 シルエット8人あるよ。この辺もちょっと矛盾してますね。もう書いてます、僕もこの時。8人に増えてますよって。で、6人でお願いします。で、6人、って何これ。もうコントやん、こんなんやりとり。何人に増えたのこれ。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10人。6人出て2人減らしてるのに、10人2人増やしてるやん。どういうこと？で、また堂々と言うんですよね。今度は6人のシルエットに調整しました。正しく6人が描かれていますのでご確認くださいって。どう見ても6人じゃないよ。まあ風景はね、街並みのブルーとか、こうオレンジのライトに照らされた感じとかはまあいい感じではあるんですけれども、ちょっと10人は多い。なので、もしかして4人とかって言えば2人足されてて6人描けてるんじゃないかなって思いまして、なんかもう変な読み合いですけれどね、やってみたら5人
5人、あと1人、難しいね、これ。こちらが4人バージョンのサムネイルです。4人のシルエットが正しく描かれていることをご確認ください。5人なんだよね。でもう一回だけやってみようと思いまして、5人のバージョンもお願いします。1人増えたからね。4人って書いて5人になったから、5人って書いたら6人になるんじゃないかなと思いまして、書いたら、画像の生成が制限されています。生成リクエストが多いため3分ほどお待ちくださいとのことです。その後5人バージョンのサムネイルを再度作成しますので少しお待ちいただけますか。はい。あんまりねたくさん描いてもらうと制限されます。で、私はこれ課金してるんですけれども、お金払ってても制限されます。で、しばらく経ってから出力できますかって聞いたら出力してくれました。で、それがこれ。もう無理やね。6人を描いてもらうのは無理です。1、2、3、4、5、6、7人。また5人が2人増えて7人になってますからね。で、もうこれで諦めました。で、キャンバを使いまして左側の1人とその影を消しました。で、それがこれですね。で、これを動画の中で使いました。はい、まとめます。チャット GPT が旅姿6人集の歌詞の世界観を理解していたかっていうことなんですが、ちょっと理解していたとは思えない結果になりました。なぜなら最初に示された6つの画像、あれで、動画本編に採用したのは3枚だけですからね。これではちょっと理解していたとは思えないです。で、サザンオールスターズのアーティスト名と歌詞を取り込んだので、その内容から音楽バンドのライブツアーがこの歌のメインテーマであり、ステージや音楽作りに関わる全ての人に感謝してるとか、見に来てくれているオーディエンスにも感謝してる、そんな愛ですね、テーマ。そんなイメージを表現してほしかったんですけれども、でもそれってとても難しい。画像でそんなことって伝えられるのを書くのって難しいですよね。どんな画像にすればそれが伝わるのかっていうのは私もちょっとわからないです。で、今回私が曲が持つそういうイメージを感じ取っていながらも、それをどんなプロンプトで GPT さんに伝えれば具現化されるのか、最後までね分かりませんでした。なので若い頃聞いてた時に頭に浮かんだイメージ、青春時代に描いてたイメージを GPT さんにね伝えました。で、それが桑田さんがステージの上で熱唱してるシーンであり、それらを見守るオーディエンスであり、桑田さんを後ろから支えてるバンドメンバー、そんな風景でした。なので、後半はねそんなイメージを GPT さんに伝えて、ビジュアル化してもらうっていう作業をね進めました。人の数が合わないのはねちょっと困ったことでした。はっきりしたのは自分自身のプロンプト作成能力、これの向上はもう今後の課題ですね。これを続けていくにあたって。ここまで、見ていただいてやってみようと思われた方はおられるでしょうか。こんなに指示が反映されてこないのかと思った方、そうなんですよね。見ての通り数には確かに弱いです。6人が描けないっていうのはちょっとね、AI どうなってるのって感じなんですが、でも私の拙いプロンプトからここまでのレベルでは出力できてるっていうことも確かなことで、GTP さんとのこのやり取りを楽しめるような人には結構最適な遊び方かなと思います。で、やってる時なんですけれども、この今映しているのはパソコンの画面を動画にしているので、パソコンに向かってずっとやらないとダメかと思ってる方多いと思うんですが、チャット GPT にはアプリがありまして、それが携帯に入るんですね。
で、私はそれをインストールしてます。なので、画像を出力する作業というのは、仕事の合間の休憩の時間とか、移動の時間とか、そういう時にね、やってます。で、これはちょっと意外なことかもわかりませんが、パソコン版の GPT-3 を使うよりも、携帯にインストールしたアプリ版の GTP を使う方が、もうはるかに性能がいいです。なんでなのか僕もよくわからないんですが、もうはるかに性能がいいので、ぜひ携帯の GTP さんを使っていただいて、隙間時間に画像を出力し、家に着いてからやることは、その、やり取りがですね、パソコンの方にも反映されてますので、パソコンの方でそれを画像だけインストールして並べ替えると。そういう作業で事足ります。で、サムネイルクリエイターの画像2つぐらいね、文字入り、文字なしで出してましたけども、あれは、前奏とか歌詞パートと歌詞パートの間の、演奏だけの部分とか、エンディングの場所とか、そういうところにね、ちょっと挟み込むように使えば使いやすいかなと思って作ってます。で、最初は6枚だけ画像を出力するという狙いで、シーンをね、6つに分けて使ってたんですけれども、今ではね、10個に分けてシーンを作ってるんですが、今作ってる3部目のやつは、シーンをね、15個に分けて出してくれるように頼んでるんです。で、なんでそんなに分けるかっていうと、やっぱりね、桑田さんの歌詞の世界観がなかなか反映されない。だから数打って、どれかいいのが出ればいいかなという考えですね。6個だけではね、とてもじゃないけど、使えるのは出てこないので、とりあえず15個。もしかしたらもうちょっと多い方がいいかもわかんないですけれども、歌詞の一節一節にイラストがそれぞれ描かれているような感じの方が使いやすいかなと思って、今は15でやってますけども、もうちょっと増やそうと思ってます。次回のテーマは、GPT さんが得意だったサザンの曲ってどんなのか、今まで2本動画を作ってきたその中から、これはすんなりと出てきたよっていう曲ですね。で、反対にもう何度もやり直したよっていう不得意だったサザンの曲、それらを1本目2本目の動画から洗い直して分析して、 GPT さんってこういう曲だったらバンバンいいの出してくれるよっていうサンプルをね、紹介したいと思います。最後に CM です。沖縄本島北部タータキで、リバートレッキングのガイドをしております。沖縄に来られた際にはぜひタータキにも遊びに来てください。スピッツリバートレッキングで検索してね。以上、好評でしたらまたいいねボタンとチャンネル登録していただけるととても助かります。見ていただきありがとうございました。